ねえ、志保さん。志保さんがこの前もらった曲って、バラードだったよね。いいなぁ。ももこちゃん、バラードが歌ってみたいの？うん。だって、バラードって大人っぽくてかっこいいでしょ？志保さんも大人っぽかったよ。そう。自分ではあまりそう思わなかったけど。大人っぽいか。そういうのって自分では案外わからないことなのかもしれないね。あ、プロデューサー、お疲れ様です。プロデューサーも今からですか？ナイスタイミング。お、やっと来た。もう遅いよお兄ちゃん。今日はミーティングだけなんだから早く始めよう。志保さんも風花さんも予定があって忙しいんだから。ふふん、任せてよ。それよりお兄ちゃん、桃子の曲ってもう届いた？どんな感じ？本当？聞かせて。え、これが桃子の新しい曲？この曲、とっても可愛いですね。はい、まさにアイドルという感じがします。この曲を周防さんが、きっと可愛いぞ。別に気に入らないとかじゃないよ。でも、なんだか子供っぽくない？そうだけど、あれはユニットの曲でしょ？もっと志保さんみたいなバラードとか。はーい。お疲れ様でした。私はこの後レッスンが入っているので行ってきますね。私は弟を迎えに行くので今日はこれで帰ります。お疲れ様でした。じゃあ、桃子、ここで宿題をやって帰ってもいい？なんか最近、家だと集中できなくて。でも図書館に行くには時間が遅いし。桃子ちゃん、宿題やっていくの？なら、私もやっていこうかな。なんと、スオーさん、萩原さん、私も混ぜてください。みんなでやれば苦手な教科もサボらないはず。うん、いいよ。みずきさん、苦手な教科とかあるんだね。勉強なら何でも得意なのかと思ってた。そうですね。
勉強は嫌いではありませんが、努力をしてもうまくできないこともあるので。ふーん、そっか。ももこは算数がちょっと苦手かな。昔お仕事で学校を休んだりしたから、たまにわからなくなる。なんと、私は数字を覚えるのは得意なので、わからないところがあったら聞いてください。本当？ありがとう、みずきさん。分数同士は10をかけてから割って。わかった、答えは 1.5 だね。スオさん、正解です。今の復習でだいぶ覚えられたのではないでしょうか。はあ、水木ちゃん教え方上手だね。私もわからないところ教えてもらおうかな。はい、いつでもどうぞ。あ、本当だ。みずきさん、ゆきほさん、今日はありがとう。またね。プロデューサー、ももこちゃん、ちょっと変じゃなかったですか？私の気のせいかもしれないんですけど、なんだか無理にはしゃいでるみたいに見えて。私も少し感じました。スオさん、何か言いにくいことでもあるのかな。プロデューサーさん、お疲れ様です。ちょっとお話いいですか？はい、実はももこちゃんのことなんですけど、近頃いつも遅くまで残っているみたいなんです。今日も残ってたんですね。私、なんだか気になっちゃって。昨日、ずいぶん遅くまで残ってるんだねって声をかけたら、仕事だよって言ってたんですけど。やっぱりそうですよね。だから、私も気になって。昔、病院に勤めていた頃も、なかなか家に帰りたがらない小さい子がいたんです。ももこちゃん、もしかしたら、お家で何かあったんじゃないでしょうか。いいえ、私にお手伝いできることがあったら言ってくださいね。お疲れ様。何？ももこが残ってたらいけない？
もう何言ってるのお兄ちゃん。そんなの公演前なんだから当たり前でしょ。それはそうだけど、でも桃子の新曲公演だもん。完璧にやりたいでしょ。それは。お疲れ様です。プロデューサースオーさんも。二人ともどうかしたんですか。もしかして喧嘩。ちょっとお兄ちゃん。なんとそれは一大事です。スオさん、ぜひお話を聞かせてください。公演まであと2週間しかないもんね。ももこちゃん、私たちでよければ協力するよ。もうだからそういうことじゃなくて。スオさん、悩み相談の相手、私ではダメでしょうか。しょんぼり。みずきちゃんがそんなこと言ったら、私なんかじゃもっと頼りにならないかもしれないけど。そんなことないよ。ただ、ももこも、なんて言えばいいのか、よくわからなくて。とにかく、この話はもうおしまい。それじゃ、お疲れ様でした。あ、ももこちゃん。言っちゃいましたね。ちょっとしつこくしちゃったかな。相談ならいつでも乗りますから。ももこちゃんに伝えておいてもらえますか。私もです。うまく答えられるかはわかりませんが、算数なら得意ですから。帰るって言って出てきちゃったけど、ちょっと早いな。どこで時間潰そう。あのまま控え室にいれば宿題だってできたのに。それもこれもお兄ちゃんのせいなんだから。桃子、こんなところで何をしてるの。あ、志保さん、家に帰りたくないの？え？どうして？別に、ただ私にもそういう時はあったから。そうなの？ええ、特にこれって理由はないんだけど、なんだか家に居づらくて。志保さん、聞いてもいい？何を？志保さんちってお父さんいないんだよね。ええ。知ってるかもだけど、うちはお父さんとお母さんがいないの。だからおばあちゃんと暮らしてるんだけど、最近お父さんとお母さんから連絡が来たんだ。どっちかと一緒に暮らさないかって。でもね、
でも桃子はどっちかじゃ嫌なの。お父さんとお母さんと三人で一緒がいい。そうよね。桃子、どうしたらいいのかわからなくて。志保さんだったらどうする？私だったら、ねえ桃子、それって本当に私やあなたが選ばなくちゃいけないことなの？え？あの、どういう意味？あ、お兄ちゃん。プロデューサーさん、ちょうどよかった。私たちの相談に乗ってもらえますか？志保さん！桃子が知りたいのは志保さんの答えで。ええ。だからまずは、プロデューサーさんに先に聞いてみた方がいいかと思って。その質問は、答える必要があるものなのかって。志保さん？よかった。じゃあ、あとはプロデューサーさんに任せますね。桃子、私でよければ、いつでも話は聞くから。じゃあ、また明日。うん。お兄ちゃん、志保さんって、そっけないけど優しいね。別に、お兄ちゃんのせいじゃないし、桃子が、なんて言えばいいかわからなかっただけ。そういう、家の話とかされても、みんなだってなんて言っていいのかわからないでしょ。だから、志保さんは、桃子と近いみたいだったから、わかるかなって思ったんだけど。でも、それはアイドルのお仕事の話でしょ？家のことは。お兄ちゃん。桃子が子役でお仕事してた頃、いっぱいわがまま言ったって話したことあるでしょ？桃子は女優だからね。嫌な子の演技なんてすっごく簡単だったよ。お仕事するのに全然関係ない嫌なことたくさん言ったから、みんなに嫌われてたと思う。それは、わがままを言ってみんなを困らせたら、二人が迎えに来てくれるんじゃないかって。でも、全然そんなことなかったし、桃子は芸能界を干されちゃったんだけどね。だから、女優をやってた頃の桃子は、すっごく子供だったってこと。ちょっとお兄ちゃん。あ、
来ないよ。お父さんもお母さんも。ねえお兄ちゃん、もしかして怒ってる？お兄ちゃんやファンのみんなに桃子がとびっきりの夢を見せてあげるよ。お兄ちゃん、お疲れ様。チケット用意しておいてくれた？おばあちゃんにしてもらうから大丈夫だよ。お兄ちゃんだと何か余計なこと言いそうだし。みんなにも心配かけちゃってごめんなさい。でも桃子はもう大丈夫だから。そう、それならよかった。公演まであと2週間か。最後まで頑張ろうね、桃子ちゃん。うん、みんなしっかり桃子についてきてね。あ
私にだってなれるから、今日はどんなあなたに会えるかな。おやすみの挨拶は約束の状態じゃん。一緒に遊んでほしいから、色とりどりにデコって見ちゃうんだ。絶対に見に来てね、きっとお会いしましょう。新曲お披露目公演を見に来てくれてありがとう。最高だったでしょ。でも桃子の魅力は可愛いだけじゃないんだから、これからもいっぱい応援してね。お兄ちゃん、ふふん、当然でしょ。今日の公演の目玉はなんといっても桃子の新曲だからね。あ、そうそう、それとデリカシーのないお兄ちゃんに大事な話。桃子が呼んだお客さんのこと、来たとか来なかったとかそういうのいちいち言わなくていいからね。誰が見たって今日の桃子たちのステージは大成功、それで十分でしょ。プロデューサーさん、桃子ちゃん、アンコールがかかってますよ。どうしますか。もうみんなまだ足りないの。しょうがないな。お兄ちゃん、曲出せる？うん。お兄ちゃん、ちょっといい？うん、ちょっとね。昨日のステージの感想、パソコンから見せてもらおうと思って。ありがとう。あ、本当だ、たくさん来てる。桃子ちゃん可愛かった、ありがとう。新曲素敵だった。うん、桃子も大好き。夢を見てるみたいだった。私もアイドルになりたい。なんか嬉しいな。なれるよ、きっと。当然でしょ。夢を見せるのがアイドルのお仕事なんだからね。
なんでもない。せっかく来たから桃子みんなのところに行ってくる。お兄ちゃん、お仕事邪魔してごめんね。桃子が来たからってサボったらダメだからね。